基本的にはですね、自分がトーナメントでいろんなものを追求していく中で、やっぱりそのヘッドと、シャフトの組み合わせっていうのは非常にこう、いろんな面で有効だと。で、特にそういう組み合わせによって飛距離が大きく変わることもあるということをですね、いつも自分自身がやってるんですけど、まあ、ちょうどリミックスということで、いろんなものをこう試しながらトライしながらできるという、まあ、そういった意味も含めまして、ぜひアマチュアの皆さんに自分と同じようなことをやっていただきたいなという、まあ、まずそこからスタートしたと思います。極端な話、自分たちっていうのはもう行くとこまで行ってると言いますか、まあ、スイング的にももう限界まで来てますし、クラブにしても限界のところまで追求していると。ところがアマチュアの皆さんに関してはまだ伸びしろがまだたくさんあると。ご自分のスイングを良くすることによって飛距離も伸びると思いますし、まだ知らないその、ヘッド、それからまだ知らないシャフト、そういったものを試すことによって、今までなかった飛距離がね、出てくると、パフォーマンスが出てくるということはもうアマチュアの皆さんの方が大いにあるんじゃないかなと思ってます。今はですね、この116の、まあ、ロフトは 9.5 度っていうところなんですけども、まあ、このヘッドにディアマナの、R ですね、こちらの70というそのシャフトを今つけて、試してます。まあ、あと自分の中でもストックが、3種類ほどシャフトがあって、まあ、今ずっと試合ではこれ使ってますけども、まあ、時々試合で試打をしながらパフォーマンスが出るシャフトをどれかなっていう、自分のイメージ合うシャフトは何かなっていうのは探ってますね。あんまりこうシャフトが仕事をするっていうよりも、自分がシャフトに対してこう合わせていくようなゆっくりとしたイメージのシャフトの方が好きっていうのがありますね。まあ、まずはやっぱり綺麗に見える、ヤマハは今までリミックス含めてそういう綺麗なヘッドっていうのを作るのが得意だったと思うんで、まあ、そういった意味ではずっと継承されているこの美しさのヘッド、それからスクエア感っていうのがもう最大の特徴だし、自分が一番好きなところですね。このいいヘッドと、あとはもうその自分に合うシャフトですよね。あとバランス、いろんなものウエイトも変えられますし、そういったものを、まあ、利用しながら自分のその一番飛ぶとこっていうのを探していただくっていうのが、もう非常に進めていきたいっていうのはありますね。皆さんもぜひ、自分なりの組み合わせを、試してみてください。